こんにちは、ウェルビーイング副社長のティラノです。今回のテーマは筋肉痛や体の疲労感から早く回復するための方法についてというところです。初めましての方に自己紹介させていただきますと、私はプロの知識と経験を使って超効率的努力を実現し、賢くトレーニングをしてエリート市民ランナーになりたい方のための日本一のオンラインスクールの受講生様を集めるために YouTube で様々なランニングに関する情報を配信しています。動画の最後では長距離走マラソンが速くなりたい方のための限定情報もお届けしますので、ぜひ最後までご覧ください。激しい運動とか、まあ、トレーニングとかランニングとか、まあ、もしくはですね、普段とはこう違うような動きをしたりとか、そういう運動をした時っていうのは当然体にはちょっと筋肉痛が残ったりとかすることがあると思います。で、まあ、日常的にランニングだったりとか、まあ、いろんなトレーニングをされている方がこう筋肉痛になるっていう、まあ、ある種そういう方にとっては筋肉痛ってつきものだと思うんですけれども、一方で、まあ、筋肉痛の時っていうのは、まあ、どれほど運動していいものかと。で、日常的にトレーニングしている方とかであれば、筋肉痛の時って果たして走っていいのかなとか、まあ、そういう風なことも思われたりとか、これで悩まれる方も多いと思います。なので、まあ、今回はその筋肉痛とか、まあ、筋肉の疲労感とか体の疲労感っていうところに対処する方法についてお話をします。で、まず前提として、そもそもなぜ筋肉痛になるのかっていう、まあ、そこのところからお話をしていこうと思うんですが、筋肉痛になる理由としてはもうシンプルに運動によって筋肉に傷がつくからなんですね。例えば、まあ、普段あんまり運動しないっていう方とかがちょっとこう頑張って普段しない運動をしたりだとか、まあ、ちょっといつもより走ったりだとか、そういうことをした次の日って、まあ、ちょっとこう筋肉痛になったりしてると思うんですね。また普段からランニングとかを継続的にやってる方であっても、普段走らない坂道をちょっと走ったりだとか、普段よりこうスピードを出して走ったりとか、まあ、そういうことをしたら次の日はちょっと筋肉痛が残ってたりすると思います。要はこれって自分の体の筋肉がその運動の負荷に耐えられなくなって、それでその筋肉にブチブチっとこう傷がついてると、まあ、そういう状態が筋肉痛となって現れているわけです。で、これをもっと厳密に丁寧に説明すると、運動することによって、まあ、筋肉を構成するその筋繊維っていう、まあ、こう繊維がいっぱいあるんですね。まあ、それにこう傷がつくような形になって、それで筋肉に炎症反応が起きていると、まあ、そういうような形になっているわけですね。で、当然その傷がついた状態で筋繊維はもうチューブラリンっていうわけにもいかないので、まあ、筋繊維はですね、こうそれを修復しようとするんですよ。その時にこの筋繊維っていうのは非常にこう気の利くやつでして、ただ修理しようっていうだけじゃなくて、元よりも強くなって帰ってこようと。要するに今回筋肉痛になったぐらいの運動ではもう次はやられねえぜと、まあ、それぐらいのですね、まあ、グレードアップして帰ってこようという風になるわけです。まさに我々体側の想像の一歩先を行くサービスをこう提供してくれているというわけなんですが、まあ、イメージですね、普段軽くしかランニングしない方とか、あんま運動しない方の筋肉のキャパが軽自動車だとしたら、まあ、それが筋肉痛になって壊れて修理出したら肝炎になって帰ってきたみたいな、まあ、そんな感じのイメージですね。そしてこれが筋肉痛になるメカニズムと、それが治っていくメカニズム、まあ、それによって体が強くなるメカニズムというわけなんですが、ではここからはどうしたら自分の今の筋繊維がより早くこう解炎になるのかと、まあ、そういうような話をしていきたいと思います。で、ここまでの話で、まあ、勘のいい方はすでに気づいてらっしゃる方も多いと思うんですが、筋肉痛っていうのは、まあ、それすなわち故障とか怪我ではなくて修復過程の状態という、まあ、工事中みたいな状態なんですね。要するにその筋肉痛から早く回復しようと思ったら、一つが筋肉の炎症反応を抑えること、そしてもう一つが傷ついた筋繊維の回復を早めてあげること、もうこの2点に対処法って尽きてくるわけなんですね。で、まず1点目の筋肉の炎症反応を抑えるっていうところなんですが、まあ、これは端的に言うと主に筋肉を冷やすっていうことが非常に有効な手段になります。まず手軽にできる方法としてはアイシングですね。まあ、アイシングっていうのは、まあ、文字通りですね、体をこう冷やしていくと、まあ、そういうような形になるんですけれども、運動した後っていうのは基本的に筋肉は炎症反応、つまりまあ熱を持った状態になってるんですね。だからそれをしっかりとこう冷やしてあげることによってその炎症反応を抑えると。ひいては冷やして、それでまたこう常温に戻ってくる過程のところで血行も促進されていくので、まあ、非常にですね、それによって疲労の回復も早くなるというわけです。で、特にまあなんかどっか局所的に強い張りがあるとか痛みがあるとか、そういう場合時っていうのは、まあ、よりこうアイシングっていうのは非常に重要になってくるんですけれども、特に炎症系の痛みとかの場合であれば、しっかりと走り終わった後とかにその痛いところをこう氷のうとか、まあ、そういうのを使ってグッと冷やしてあげる、まあ、こういうようなケアっていうのが非常に重要になってきます。で、体を冷やすさらにもう一つ手軽にできるパターンとしては、その水風呂に入るっていう、まあ、これも非常に有効で、まあ、水風呂が家にないって方がほとんどだと思うので、そういう方は水シャワーでもいいです。なしかその走った後は体をしっかりこう冷やしてあげる、クールダウンしてあげる、まあ、これをイメージすることが非常に重要で、まあ、結構ですね、走り終わった後に、まあ、お風呂に入るとか、まあ、体をこう温めてしまうっていうパターンも結構多いと思うんですけど、これっていうのは実はあまりお勧めできなくて、それっていうのはもう走ったりとか運動したことによって、まあ、体がもう炎症を起こしてる、まあ、ほてってる状態に、まあ
さらに熱いところに入ったらそれがまあ収まらないと、まあ、そういうわけになるので、まあ、しっかりとこう水風呂とか水シャワー浴びていきましょうというところです。でこの炎症反応を抑えるっていうところでもう一つちょっとおすすめの方法があって、まあ、これ実は私すごいお気に入りなんですけれども、この CBD クリームっていう、まあ、こういうようなマッサージクリームとかオイルを使っていくっていう、まあ、これも非常に有効ですね。で今ここに写しているのは CBD という商品なんですけれども、まあ、CBD ってまあ簡単に言うと朝とかに含まれる有効成分の一つで、まあ、これを塗ることによってまあ炎症反応をこう抑えたりだとか、まあ、あるいはこう疲労回復を促進したりだとか、まあ、もっと言うとこう睡眠の質を改善したりだとか、まあ、様々な効果が期待できるものなんですけれども、まあ、その中でもこういったマッスルバームとかあるいはこうマッサージクリームとか、まあ、こういったものをしっかりトレーニング後に塗って炎症反応を抑えてそれで疲労を回復させていく。で私もですね実はつい先日の話なんですけれども山登りに行ってきまして、まあ、それでも今激烈筋肉痛なんですね。でもっと筋肉痛になるかと思ったんですけど山登り帰ってきてすぐこのジョイントバームというこういったものをもう足ベロベロ塗りたくりまくったところ、まあ、次の日ですね筋肉痛が残らなさすぎてちょっとびっくりしたと、まあ、それぐらい衝撃的なものだったので、まあ、これについて商品についてはちょっと詳しく話すと長くなってしまうので、まあ、別の動画で解説しています。なので気になる方はあの概要欄からそちらの動画を見ていただいて、そしてまあこちら購入していただけたらいいかなと思います。次に2点目で重要なところが筋繊維の回復を早めてあげるっていうところなんですけれども、まあ、これについてはですねもう補給と代謝をガンガン回していくっていう、まあ、これが非常に有効というか重要な考え方になってきます。でまず補給っていうところなんですけれども、まあ、基本的に運動した後っていうのは運動後30分以内ぐらいが一番体の代謝っていうのはもう活発になってるんですね。要は逆に言うとトレーニングをした後30分10分以内にもうすぐ栄養を補給する、これが非常に重要です。例えば、まあ、プロテインバーとかそういうものでもいいし、プロテインそのものをこうガッと溶かして飲むとか、まあ、こういったところでもいいので、まあ、何かしらの栄養補給っていうのをトレーニングを30分以内にもうすぐにすると、まあ、これをすることによって筋肉痛だったりとか体の筋肉の疲労感とか、まあ、そういうのをグッと軽減することにつながっていくので、まずはこの補給っていうところが非常に大事にしましょう。補給するべきものについては基本的には炭水化物、タンパク質、まあ、こういったところっていうのが非常に重要になるので、まあ、抑えておいていただけたらと思います。さらにもっと言うとトレーニング後2時間以内に食事をするっていうのも非常に重要で、まあ、できれば2時間以内ぐらいに食べた方が吸収率では良くなります。もっと言うともう1時間とかできるだけすぐに食べた方がいいんですけれども、なかなかそんなすぐにはちょっと食べられないという方も多いと思うので、まあ、一応目安としては2時間以内ぐらいがいいかなというふうに思います。そしてさらに、まあ、これもちょっとこう誤解している方とかも多いと思うんですけれども、その代謝を早くしていくっていうところのためには筋肉痛とか、まあ、そう体の疲労感があるなっていう時であっても軽い運動はしておくっていうのが非常に有効です。でこれは、まあ、例えばこう運動を軽くジョグぐらいしておくことによって血流がすごい良くなる、血行促進される、まあ、こういうような形になるので、まあ、非常に疲労感の軽減っていうのができます。ちなみにこの血行促進とか、まあ、それによる代謝を上げていくっていう意味でもこの CBD クリームとか CBD シリーズって非常にこれ有効で、まあ、これを塗ることによって特にこのアルニカクリームっていうものがあるんですけど、これはもう非常にですね血行促進の効果もあるし、あとはですね、まあ、関節痛だったりとかちょっと足が痛いなみたいなそういう痛みにも効くものになります。私はですね実はもう半年ぐらいですねくるぶしの痛みにずっと悩まされてたんですけれども、まあ、このアルニカクリームをしっかりこうベラベラ塗りたくったことによって、まあ、かなり痛みもね今抑えて、まあ、かなりマシになってきてますので、まあ、非常にそういった慢性的な痛みに効くっていうそういうメリットもあるので、まあ、それもまた気になる方は詳細を見てお試しいただけたらと思います。ということでちょっと話を簡単にまとめていきますと、まあ、筋肉痛の時の、まあ、その対処法というか、まあ、そこから早く回復する方法としては、まあ、まず一つが筋肉の炎症反応を抑えてあげると、まあ、トレーニングによって、まあ、筋肉っていうのはもう非常にこう炎症反応を起こしていると。で特にランニングとかであれば足下半身なんかかなりですね筋繊維もやられてますし、まあ、炎症が起きている状態なのでそれをしっかり抑えるようにまずはアイシング、体を冷やしてあげる、筋肉を冷やしてあげるとクールダウンをするのが一点と、まあ、もう一つはですね、まあ、こういったクリームなんかを使って回復促進を図っていくと、まあ、こういうところも非常に重要になります。でちなみにこの一つ目に関しては結構その筋肉痛になる予防みたいなところの話になります。だからトレーニングをしてすぐにやるっていう、アイシングにしてもこのクリームを塗るにしてももうすぐにやるっていうのがまあ非常に重要なところなんですが、次に言う二つ目の筋繊維の回復を早くするっていうのはこれは筋肉痛になってしまった後の話で、まあどんだけ予防しても筋肉痛には少しはなります。だからそうなった後は今度逆に代謝をしっかりと回していって筋肉痛からの治りっていうのをもうバンバン早くしていくと。
なのでそのためにはまずはトレーニング後すぐに補給をするっていう、もうトレーニング終わって達成感があっておっしゃーってなってグレーってなりたいところなんですけど、そこでしっかりとすかさず補給をするっていうのがまず1点。そしてもう1点が、まあ、筋肉痛であってもちょっとしんどいなって思ったとしてもちょっと軽めの運動だけでも入れておくっていう、これによってだいぶ血行も促進されて代謝っていうのも上がっていくので、まあ、よりですねその時に取った栄養分の吸収も良くなって筋肉痛から治りも早くなるので、ぜひ筋肉痛なんかに苦しめられている方はこれを試してみていてはいかがでしょうか。長距離走マラソンが速くなりたい方へお知らせです。今1分だけお時間いただきたいんですがよろしいですか。ありがとうございます。私が副社長を務めるウェルビーイング株式会社は大阪マラソン日本人トップでプロランナー経験もある池上秀之とともに経営しています。この池上さんが書いた長距離走マラソンが速くなるためのたった3つのポイントっていう小冊子と、それを私ティラノが分かりやすく動画化した限定動画を今無料でプレゼントしています。このプレゼントの受け取り方は動画概要欄よりリンクを押していただき、私のホームページよりメルマガ登録をしていただくだけ、たったの30秒にして小冊子と限定動画があなたのお手元に届きます。そして何より私のメルマガに登録していただくと超効率的なトレーニングプログラムを組めるようになり、トレーニング効果を最大限高めるリカバリー戦略を学べ、そしてレースで結果を出すための心の使い方を分かるようになるような情報がどんどんお手元に届きます。最悪のケースはもしメルマガ登録していただいてお役に立てなかった時、解約後いつでも見返せる有益なランニング情報があなたのお手元に残るだけなのですが、ぜひこの機会にメルマガ登録してみてはいかがですか。それではまた限定動画でお会いしましょう。